皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、東京オリンピック開会式におけるあるインターネット上の話題というものを取り上げていきます。それは開会式の場において、菅首相と小池百合子都知事が天皇陛下のお言葉の時に規律が遅れていたではないかといった批判が大きく渦巻いています。この一つの話題をもとにして、インターネット上の言論というものが本当に正しいのかどうか、そういったことについて大いに考えるべきだと私から皆さんに疑問を呈そうと思います。そのために今回は前回の東京オリンピックの開会式ではどうであったのか、そして天皇陛下のお言葉を聞くときというのは果たして起立するのが正しい礼儀として鉄板になっているのかどうか、そのことについても少しお話をしましょう。それではまずは東京オリンピックの開会式においてどのような段取りであったか、その点についての関連ニュースから、その後東京オリンピック、そして天皇陛下のお言葉を聞くときには果たして起立するのが常識なのかどうか、そのことについての資料も見ていきましょう。開会宣言の不起立問題、起立アナウンスできず、組織委員会謝罪。23日に行われた東京オリンピックの開会式で、天皇陛下が開会を宣言された際、菅義偉首相と小池百合子東京都知事が共に椅子に着席したままだったことについて、大会組織委員会は27日、台本にあった起立を促す場内アナウンスができていなかったと説明した。組織委員会によると、台本では陛下が開会を宣言される前に起立を促す場内アナウンスを流すこととなっていた。しかし、国際オリンピック委員会のバッハ会長がスピーチの最後で、陛下に開会宣言を求める発言をしたため、そのままの流れで進行し、場内アナウンスを入れるタイミングを失ったという。組織委員会は関係者に混乱が生じたと認識している。申し訳ないと謝罪した。というわけで、今回行われた東京オリンピックの開会式においては、起立を促すという予定になっていました。そのために、起立する場面で起立できず、その遅れというものがいわゆる慌てたような形に見える、そういった形になったわけです。では、東京オリンピック開会式という意味においては、前回の東京オリンピックの開会式がどうなっていたのか、その映像なども見ていきましょう。それでは前回の東京オリンピック1964年の開会式の模様を少し見ていきましょう。総起立のうちに天皇皇后両陛下をお迎え申し上げます。安川オリンピック東京大会組織委員会会長のご先導、そして両陛下の後ろには国際オリンピック委員会のグランデー会長が従っております。天皇皇后両陛下の出席に合わせて、それまで着席していた出席者は全員が起立して入場を迎えました。この後国歌の演奏、そして選手団の入場行進へと続きます。この時には観客は全て着席を行っています。そして天皇陛下による開会宣言が行われるのですが、その時の写真がこちらです。出席者は全員が着席しています。このように天皇陛下のお言葉を聞くのだから立たなければならないという指摘は、実はこの映像から見ても必ずしもそのようには言えないというふうにわかると思います。第18回近代オリンピアードを祝い、今オリンピック東京大会の開会を宣言します。しかし私のこのような言葉に対して、いやいや昭和天皇に対してだったら無礼なことをしても構わないんだ、だからみんな着席しているんだなどというわけのわからない指摘をされる方も中にはおられるでしょう。それでは令和になってからの天皇陛下のお言葉を聞くときに、本当にその言葉を起立して聞くべきだという話は当てはまるのでしょうか。私はそうではないと思うので、こちらの映像をご用意しました。令和元年第70回全国植樹祭、愛知県で行われた催しで天皇陛下のお言葉がありました。さて、ここからは天皇陛下のお言葉なわけですが、ここでの主題としては、出席者がみんな立っていたのかどうかといったところについて注目してみましょう。まず壇上においては、天皇陛下一人が起立し、それ以外の方は全員が着席しています。アングルを変えてもやはり同じで、出席者の方は着席したままです。天皇陛下のお言葉を聞くときに、起立しないとは何事だという今回の件については、果たして本当に正しい指摘と言えるのでしょうか。
さて、現状の説明をしておきましょう。東京オリンピック開会式において天皇陛下が開会宣言をさあこれから行いますよという時に、小池都知事と菅首相が着席したままで立つのが遅れたということが大いに批判されました。そのような批判の声というものは、天皇陛下のお言葉を聞くときに、着席したままとは何たる無礼だといったような批判です。そしてそのような言葉に対しては多くの賛同の意見が集まっていました。天皇陛下の言葉を聞くときに椅子にふんぞり返って聞くなど、この人の天皇陛下に対する考え方というものがわかる、そのような書き込みなども結構いっぱいありました。しかし皆さんに今回ご提供した情報というものを見れば、果たしてそのようなマナーといったものがあるのでしょうか。前回東京オリンピックにおける昭和天皇の開会宣言の時にはみんな着席して話を聞きましたし、また現在の天皇陛下の言葉を聞く時に植樹祭の映像を使ったわけですが、その時にも出席者は座って話を聞いていました。もちろん屋外での出来事でしたので、席がない人は立って話を聞いたでしょうが、少なくとも席のある人たちはみんな着席していたように私には思いました。そのような光景から進行上において、さあ天皇陛下の開会宣言ですよ、お言葉ですよといった時に、さあ皆さん起立してくださいねとアナウンスがされた上で、それに逆らって着席していたというふうには到底思いません。起立してくださいというアナウンスがない以上、座っている人は座ったままで天皇陛下の言葉を聞いていたはずです。という具合にこのような事例をもとにして考えれば、天皇陛下の話を聞く時の正しいマナーというのは、起立して話を聞きなさいと決まっているかといえば、私にはそうには思えないのです。では一体どのような対応をするのが最も正しいかといえば、それはその式を行う際の事前の取り決めとしてどちらにするか明確に決められていれば、その取り決めに従うというのが最も正しい礼儀作法となります。例えば天皇陛下のお話を聞くときに、さあ皆さん起立してくださいということが決まっているのであれば起立するのが正しいですし、逆に着席してお話を聞いてくださいとなれば着席するのが正しいマナーとなります。そして今回の件で言えば、事前に起立するということは決まっていたというのですから、そちらの方が正しいとなります。ですが、開会式のその現場においては、皆さん起立してくださいねというアナウンスが流れなかったことにより、その起立するタイミングを失ってしまったという、まさに混乱が生まれてしまったわけです。もしもこの時に起立するか着席したままなのかといったことが事前に取り決められていないにもかかわらず、いきなり起立する人がいればそちらの方が不自然な行動だったと言えます。小池都知事が菅首相よりも先に立ったというのは、明らかにこの会の進行上においてこの場面では立つということを事前に知っていたからこそ出た行動だと言えます。今となっては事前の取り決めで起立することが決まっていましたよということが分かったからこそ、起立が遅れたんだなということが私たちにもわかるわけですが、その当時においては起立しないで話を聞くなどおかしいという批判は実はかなり見当違いだった可能性も十分あったという、そういったことについてはぜひとも皆さんも考えてみてください。その言葉に惑わされて、そうだ、天皇陛下の話を聞くときには起立すべきだというふうに思い込んでしまうと、例えば今回ご紹介したように植樹祭の時にみんな座ったまでは話を聞いていて、全員こいつらなんて無礼者だという話を思ってしまいます。さて、天皇陛下は話を聞くときに起立すべきか着席すべきか論争といったものについては、私は基本的にはどちらも正しいとは言えないよという話をしたわけですが、本当にこの問題に対して指摘すべきなのは何なのかといった話もしておきましょう。皆さんお気づきかとは思いますが、天皇陛下のすぐそばに菅首相や小池都知事がいることに違和感は持たなかったでしょうか。確かに東京オリンピックのこの開催地である日本の政治権力の中枢にいる菅首相と、そして東京における頂点である小池都知事というのはまさに当事者としては重要人物であることは間違いないわけですが、しかし天皇陛下をお呼びする以上、その周辺の取り巻きというのは本来であれば皇室関係者、そして世界各国からやってきた王族関係の人、そして国家元首のような人たちというものがもっと序列としては高いように私には思えます。そしてそれらの人々の外側に日本の政治家たちがいるというぐらいの方が私はちょうど良かったのではないかなと思います。そういった意味では定かではないものの
天皇陛下を特別扱いしてはならないといったような政治的な役割というものが何度となくこの東京オリンピックには入っていたといった話などもありますから、今回の件というのは基本的には菅首相や小池都知事に対する批判の声というものが大きく目立っていたわけですが、しかし本当の問題というのは天皇陛下の扱いというものをいわば一般庶民と全く同じレベルまで引き下げようとする、そのような政治勢力というものが暗躍していることの方が、むしろ今回の件を通して本当に指摘すべき問題だったように私には思います。繰り返しになりますが、天皇陛下のお言葉を聞きましょうとなった時に、前回の東京オリンピックにおいてはみんなが着席して聞いていたし、現在の天皇陛下が他の催しに出てきた時も、やはり天皇陛下がお話をする時にはみんなが着席して話を聞くというのが基本なのでした。にもかかわらず今回はなぜ参列者一同を起立させるようなことをしたのでしょう。私にはそのことの方が気になって仕方がありません。皆さんは今回の私の話を聞いてどのようなことを考えたでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それでは動画最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録を。そして動画を見終わった方は評価ボタンのクリックもよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。